です、今回はですね、再リセッティング、原車セッティングというか、まあ、バーチェックも含めて、やってまいりました。はい。で、まあ、まあ、純正のね、燃料がまずもうギリギリだっていうことで、ちょっとまあ、サーキットもやっぱりガンガン走る車両なんで、ちょっとやっぱ安全マージンを取って、まあ、燃料も増やして、きっちりセッティングもう一回リセッティングしました。はい。でなんとタービンがね、お疲れでしたね。はい。なんかパワー出なかったみたいで、ブーコンかなとかタービンかなって感じで見たらやっぱタービンだったみたいで、で、はい、何のタービンかにしたかと言いますと、なんと純正でございます。はい。まあ、なんだろうね、パワーあんまり興味なくて、でやっぱ純正タービン、純正エンジンで速いってかっこいいじゃないですか。なんでやっぱその純正エンジンタービンっていうのはどうしても譲れなくて、まあとりあえず、まあ、安いしね、純正タービンでパワー上げてもやっぱ他が辛いだけなんで、直線でねタイム上がったとしてもブレーキ速くなったりとかで、まあいろいろねやっぱあるんで、まあそんなもんですよ。そんな感じで純正タービンでね頑張っていきます。はい。でそう、なんか筑波の最高速もね伸びなかったりとか、まあそういう原因もあったんじゃないかなとか思うんで、まあちょっとね本当今シーズンっていうか来シーズンに向けていろいろちょっとまたアップデートしてるんで、またちょっとねタイムアップ筑波踏ん切り、今シーズンは本当に筑波踏ん切りしようと思ってるんで、まあちょっといろいろねチューニングして金に物を言わせてまあやっていきます。はい。まああとはまあどんどんドライバーもまあそこそこ当初に比べれば乗れるようになってきたのかなっていうのはあるんで、まあとりあえずつくば踏ん切りっていう感じで、はい、行きたいですね。はい。そんなこんなで馬力とかね、まあ、みんな社外タービンに変えたんじゃないかって思ってる人いっぱいいると思うんで、ちょっとパワーグラフありますんでお見せしますね。こんな感じです。まあ外気温度が35度あって、まあちょっとまあパワー感はね前の時より落ちてはいますが、この気温で考えたら多分前と変わんないか、もしくは出てるかもしれないですね。一応 1.14 かけて 330.9、 でトルクが50で、前の時は338馬力の53キロくらいだったんで、まあ気温の分かなと思います。そんなところだと思います。特にね変わりはないと思うんで、はい、同じエンジンにタービンなんでね、こちらでちょっとやっていきたいと思います。さて車内はうるさいね本当に。ETC って結構バー開く速度遅くなったよね。すげえなんかアクセルオフでインに入ってくんだよな。バイザーつけてないから苦しいわ。
ちょっと鉢巻きやろうかな。うわ、段差が。うわ、なんか落下物すげえんだけど。やば。ヤバ谷園じゃん。おい、マジかよ。で、そうね。コンピューターやって、まあ、ぶっちゃけコンピューターやってね、パワーが上がったとか、味付けが変わったとか、そういう話じゃなくて、まあ、安全マージンでやってるんで、特に乗り味は、変わんないとは思うんですけど、軽量化したからなんか加速感は多分いいと思うんだけど、であとはまあ動画でまだ言ってないかな、これちょっと僕レース出るんですけど、今度RRX でじゃないんですけど、まあレース車両を借りてレースに出るんですが、まあメンバーは4時間だったかな、4時間の耐久なんで、まあ毎度おなじみのカン君と、あと VAB 燃えちゃったね、あの車両 いると思うんですけど、川本さんと、あともう一人がそのアウディのなんて言うんだろう、あれ TCR っていうのかな、 RS3 に乗ってるドライバーの方がいて、川本さんとねお友達なんですよ、大岩さんっていうんですけど、その方と4人でレース、段差が出ます。でその方はいつも一つ山、アウディの一つ山レーシングのその RS3 に乗ってたりする方なんで、その方にちょっとお願いして、まあ誰でも参加できると思うんですけど、車両は A1 っていうね、アウディのあれで出るんですよ。で場所は富士スピードウェイレーシングコースで、富士もう4年ぐらい走ってないんで、でライセンス取ってからもまだ富士行けてないんで、で30分無料券が2個持ってるんで、ちょっとシーズンオフではあるんですけど、まあレースもあるんで、それをもう踏まえてちょっと走っておきたいなっていうのがあるんで、ちょっとね富士スピードウェイ走りに行きます。多分シーズン中だと多分普通に55秒とか54秒出したいレベルではあるんで、まあ、シーズンオフでも3秒落ちとかだから、まあ58秒57秒は出てもいいんじゃないかなとは思うんですけど、ただ4年ぶりに走るんで、まあ2分切れればまあまあまあいいんじゃないかなみたいな思ってるんで、ちょっとねそちらの動画もお楽しみにということで、そんなところかな。まあコンピューターやったけど、コンピューターに関してはまあ言うことないんで、特にね。あとまあプラグをそういえば9番にはしました。8番でもまあ皆さんはね全然8番でいいと思うんですけど、僕ぐらいサーキットでぶん回す方はまあプラグ9番入れてもいいのかなとは思いますね。だいぶ真っ白だったんでやっぱり、はい、そのようなところですかね。
ちょっとね、日の出までね、渋滞してるんですよ。圏央道ってさ、2車線でさ、トラックも多いやん。結構渋滞するんだよね。で、海老名ジャンクションも渋滞するでしょ。あー、しんどい。はい。という感じで、今回の動画は以上です。はい。